1493年、京都からやってきた北条早雲が堀越御所を襲撃します。伊豆討ち入りです。この戦いによって北条早雲は戦国大名の第一歩を踏み出していくことになるのでした。はいどうも皆さんこんにちは。今回は伊豆討ち入りについてお話ししていきます。一番最初の戦国大名として有名な北条早雲、つまり伊勢宗瑞が戦国大名となるきっかけとなった事件です。伊勢宗瑞の子孫が北条氏と名乗り、戦国時代に関東で一大勢力を築き上げていくことになりますので、戦国時代の中でも一大イベントとなっています。一体どんな事件だったのか詳しく見ていきましょう。伊勢宗瑞が生まれた伊勢市は代々室町幕府の財政を担当している一族でした。そんな一族に生まれたので、宗瑞も時の将軍である足利義久に仕えており、京都で生活していました。そんな伊勢宗瑞のもとにある時手紙が届きます。手紙の差出人は宗瑞の姉妹北川殿からでした。その手紙には、嫁ぎ先の今川氏で後継者問題が発生しているから助けてほしいと書いてあったのです。こうして宗瑞は近江へと出陣する足利義久とは別行動をとって駿河へと下校することになります。しかし今川氏ではなぜ後継者問題が起きたのでしょう。この頃の今川氏の当主は今川義忠、北川殿が結婚したのはこの人です。そしてその2人の間には辰王丸という息子が生まれており、幸せな家庭を築いていました。しかしある時、この今川義忠が戦いで死んでしまい、後継者は誰にするという話が問題になってきます。順当にいけば辰王丸が家督を継ぐんですが、それには一つ問題がありました。この頃の辰王丸はまだ4歳だったのです。そんな赤ちゃんに一家を任せることなんかできないとして反対したのが押鹿則光、今川義忠のいとこにあたる人物でした。こうして駿河は則光派と辰王丸派に分かれて戦いが行われていき、押鹿則光が勝利します。ちなみにその時押鹿則光は扇ヶ谷上杉氏に救援を要請し、太田道灌を援軍として味方につけています。以前京徳の乱の動画で太田道灌は駿河に出発したと言ってあからさまに伏線を張っていましたが、太田道灌が駿河に行った理由はこれだったんです。何はともあれ則光が今川家当主となり、北川殿と辰王丸は駿河の中でも端っこの方に追いやられてしまうのでした。ここで先ほどの手紙に話がつながります。辰王丸に家督を継がせることを諦めなかった北川殿は宗瑞に手紙をしたためて救援要請を送るのです。この手紙を受け取った伊勢宗瑞が駿河へと下校してきて、再び辰王丸派と押鹿則光派で戦いが行われます。しかし前回の戦いと違うのは、辰王丸には宗瑞という援軍があること。前回援軍として参戦した太田道灌はすでに死んでおり、押鹿則光派に援軍は見込めないことでした。このような状況での戦いだったので、今度は辰王丸が勝利するんです。この戦いで押鹿則光は死亡、辰王丸が家督を継承します。この辰王丸が後の今川氏親、有名な今川義元のお父さんです。こうして駿河の家督争いを収めた宗瑞は京都へと帰還するのでした。さて京都へと戻ってきた宗瑞でしたが、伊豆で大事件が起こります。足利茶々丸のクーデターです。この頃伊豆の国を統治していたのは堀越公方である足利正友だったんですが、その正友が死んでしまったことにより堀越公方の後継者争いが起こったんです。本来は正友と正室の子である純道寺が堀越公方を継ぐ予定だったんですが、それに不満を持った側室の子である茶々丸が純道寺とその母親を殺害し、実力で堀越公方となりました。これによって伊豆の国の情勢は不安定になり、その影響は駿河の国へと及びます。こうしてまたも北川殿から救援要請が出され、宗瑞は駿河へと下校するんでした。茶々丸のクーデターは今川氏の駿河だけでなく、その他の地域にも影響を与えていきます。当時の関東では長教の乱という戦いが行われており、詳しくは次回お話ししますが、扇ヶ谷上杉氏と山内上杉氏が争っていました。茶々丸のいる伊豆の国はもともと山内上杉氏が守護を務めていた国ですので、山内上杉氏とのつながりが強く、両者は協力関係にあたり、扇ヶ谷上杉氏は後に伊勢宗瑞や今川氏と協力関係を結びます。さらに
甲斐の武田氏も影響を受けており、2つに分裂。今川氏が支援する勢力と山内上杉氏が支援する勢力に分かれていました。つまり大まかに色分けすると当時の勢力図はこんな感じです。山内、武田、茶々丸の連合軍と扇ヶ谷、今川、伊勢の連合軍とが戦っていくような状況になっていきます。このような状況で行われたのが伊豆討ち入りでした。明王の政変により新たに将軍となった足利義澄は母と弟を殺した犯人である茶々丸討伐を宗隋に命令。宗隋はこれを受けて伊豆への侵攻を開始します。こうして茶々丸との長きにわたる戦いが始まっていくんですが、そう簡単に決着はつきませんでした。宗隋としては茶々丸討伐に集中したかったんでしょうけれど、同盟を結んでいる扇ヶ谷上杉氏や今川氏が援軍を要請してくるなどしてなかなかうまく進みません。一通り援軍を出し終わった後に宗隋は茶々丸の本拠地である堀越御所を襲撃。これを受けて茶々丸は没落し、伊豆諸島へと逃げることになるんです。さていかがだったでしょうか。こうして戦国大名の第一歩を踏み出した伊勢宗隋は伊豆北部の韮山城に本拠地を移し、伊豆一国の制圧を目指していきます。しかし茶々丸との敵対は茶々丸を支援している山内上杉氏との敵対も意味しており、宗隋は山内上杉氏と戦っていくことになります。こうして宗隋は扇ヶ谷上杉氏の援軍として関東の争いに参戦し、複雑な関東情勢の中に飲み込まれていくことになるのでした。さて次の動画では少し時間が戻ります。というのも今言った通り関東情勢は複雑なので、山内上杉氏と扇ヶ谷上杉氏がなぜ戦うことになったのかについてお話ししておきたいからです。ということで次の動画では調教の乱についてお話ししていきます。それではまた次の動画で。